いしょ。今日はオプティマスのこれだね。じゃん。ペアストーブ。一回今日やってみましょう。最初ホワイトガソリン。ホワイトガソリンを入れて、よいしょ。ホワイトガソリン。ホワイト。あんまり入れすぎても、もうちょいこぼれてるし。よし。と、まずはこれを入れて、よいしょ。とりあえず締めとくか。これと、よし。これを置いといて、ここで、それで温めて、おお。割と火が出るな。いや、これまず。まずいな、こりゃ。どっちへ回すんだ、これ。どっちへ回すの？止まんねえし。バビったな、もう。どっちへ回すといいの、これ。どういうこと？出てんだけど止まらないんだよね。なんだ？ダメじゃん、ほいじゃ。絶対危ないやつじゃん。絶対危ないやつじゃん。これダメっちゃうか？絶対危ないやつじゃん、これ。で、調整できんっていうのが。調整できない。止まんないんだ。絶対これおかしいな、これ。いやー、これおかしいな。なんかおかしいな。とりあえず止まるようになったらよかったか。
またこれで、っていうかこの辺、ちょっとおかしいな。カチッっていうのがおかしいな。とりあえず止まるようになったらよかったか。さっきはビビったな。まあ、とりあえず止まるようになったらよしか。